先日、声優の竹内俊介の結婚式がありまして、本当に素晴らしい結婚式だったし、来てる方々も本当にそうそうたる顔ぶれで、竹内俊介君がね、本人が、SNS の方で、声優だけですけど、集まった写真とかも公開してたんで、それをご覧になられた方もね、ほんとたくさんいると思うんで、どういうメンバーかっていうのは、それを見ればわかると思うんですけど、本当になんか普通にこのイベントというか、やろうと思っても、多分これだけの人を集められないだろうな、みたいな人たちが、わざわざ、でも休みを作って来てくれてて、本当にそれは彼の人徳というか、改めてすごいなっていう感じで、挙式も披露宴も僕も参加させていただいて、すごく感動してたんですけれども、初めてだったんですよ、僕。この友人の結婚式に行くっていうのが。なんだろう、親のちょっと知り合いとかでは昔行ったことありますけど、大人になってからちゃんと、対等なじゃないけど関係で参加するみたいのはあって、地元で結婚したよみたいな報告はあったけど、さすがにその仕事を休んで地元まで帰ってとか、都合がつかなかったりしてこれまで参加できなかったから、そういうのも含めて初めてだったんですけど、だからそのご祝儀とかのさ、書き方も分かんなくて、もう今の時代便利よ、だから Google でご祝儀書き方ってさ 入れて調べて、なるほどねとか、お金どれぐらい入れたらいいんだろうとかもやったりして、あと福さってね、このご祝儀をさらに包んで入れるやつとかも俺知らなかったもんね。これかみたいな、なんか見たことあるわみたいな感じの、だからドラマとかね、映画で見たことあるようなことを自分もするような年齢になったのかみたいになって、一番ね、大人の階段を上ったのはもちろん竹俊介だけど、結婚式に参列してちゃんとこの福さから出してみたいなことをやってる自分も、なんか大人になってる気がするみたいなね、思ったりしてたんですけど、であとネクタイね、やっぱ僕らの仕事って普段私服だし、そのかっちりした舞台挨拶とかでも、ちょっとおしゃれな色ついたセットアップとか、もしくはこのスタイリストさんが用意してくださるっていうことが多いので、自分でこのちゃんとしたスーツとかネクタイっていうのを持ってない人が多いんですよ。で、僕はそのスーツは持ってたんでなんとかなったんですけど、ネクタイはこのまた結婚式ネクタイとかで調べると白がやっぱ王道って書いてあったんで、じゃあ白買おうって思って、ネクタイ買いに行って、で白いネクタイ買いまして、でワイシャツはあるからいいかなって思って、帰って、でやんなかったんですよ、ちゃんと自分で。その結婚式前日ぐらいまで、あるし、どうせ前日に着りゃいいだろうと思ってやったら、ワイシャツ、なぜか蝶ネクタイ用のワイシャツしかなくて、そんなことあると思って、さすがにこの蝶ネクタイ用のワイシャツだと、どうしても普通のネクタイ合わないから、もう蝶ネクタイで行ってさ、だから でも、蝶ネクタイもありってギリギリ書いてあったから行ったんだけど、俺以外蝶ネクタイいなかった。裏切られたね。花江さんとか蝶ネクタイだろって思ったけど、違った。ちゃんと ネクタイ着てましたね。さすがでしたけど。でもそういうことがあって、素敵な披露宴、見させていただいて、で、二次会があったんですよ。で、僕、その時に、吉永拓人君って、ひまわりの、僕より年下で、ひまわりだから子役からやられてるから芸歴は全然上だけど、年下の子がいて、で結構タクト君とその二次会の時に話すことが多くてですね、急にこの結婚式を機に結構仲良くさせていただいて、すごいいい子だなみたいな、なんかすごい腰が低くて、その芸歴長いのに、いや僕も全然タメ口でいいよって言ってるんですけど、いやいや全然もう千秋さんにちょっとタメ口っていうのはもう全然みたいな感じだったんで、じゃあ喋れるようになったら喋ってほしいなみたいなことも言いつつ、でも結構お酒飲む子だったので、2人とか、あとは鈴木亮太とかね、年近い世代近いやつらで集まって飲んでたんですけど、でそしたら二次会に谷山起生さんいらっしゃってて、起生さんいらっしゃったっていうことで、二次会もね、すごい豪華なメンバーがすごい集まってたんですけど、で
ひょんなことからというか、まあ漫画がね結構岸尾さん好きで、僕も岸尾さんと似てる漫画すごい読んでて、でそこでまあ意気投合じゃないですけど盛り上がって、まあ結構岸尾さんとずっと飲んでたんですけど二次会は。でそしたら、あラーメン食いに行くかって言ってもらって、あ行きましょう行きましょうっていうことで、まあこうタクト君とか含めて数人で岸尾さんと一緒にラーメン行かしてもらって、でまあ豚骨系のラーメンを、もうだから二次会で結構酒飲んだ後にラーメン決めて、それ23時頃かなで決めて、まあお腹いっぱいになったら、次じゃあちょっと一杯ぐらいいっとくかっていう流れになってあの岸尾さんがね、まあタクシー止めて、まあみんなでこう移動したんですよ。でその居酒屋でまあお酒飲んで、でまあそこ飲んだ後に、じゃあ次この近くに俺の仲いい人がやってるバーあるからそこ行こうって言ってで、あもちろんお付き合いしますっていうことで、もう24時ぐらいだったんですけど、まあでももう岸尾さんその時にかっこいいのが、あでもみんなよ、俺だけじゃなくてもう結構まあ4人ぐらいかなに、あ今日財布出さなくていいからみたいな、かっけーっつってもうタクトなんてもう目とろんよ、もう惚れてたでまあそんな感じでまたそこバー行かせていただいて、まあでもそこがすごいまあおしゃれだし、まあお酒も美味しくてみんな結構まあ飲んでまあ盛り上がったんですけど、まあでもだいぶもう深い時間までいて、で僕らなんなら披露宴の時からお酒ちょっと飲んでるから、だいぶもう体力的にもまあきつくて、で明日のもちろん仕事のチェックもあるからそろそろやばいかもしれませんみたいな感じになって、じゃあそろそろ帰るかっていうことで、まあその時にもう深夜3時ぐらいになって、じゃあまあそのバー出て、じゃあもうさすがに帰りましょうってなったんですけど、あカラオケあるなっつって行くかっつって、岸尾さんいやいやいや元気すぎますってっていう、いや本当に、いやめちゃくちゃ本当にね、岸尾さんも最高のアーティストでもありますから、めちゃくちゃ聞きたいけどさすがに今行ったら明日の仕事できなくなっちゃうし、もうね、で岸尾さんもみたいな、あもうこんな時間かみたいな岸尾さんそこでちゃんともう時間も確認していただいて、じゃあもう帰ろうっていうことになって、今帰って、いや岸尾さんやっぱすごかったねみたいな、やっぱこう昭和のスターじゃないけど、まあそういうなんだろう生き様というかかっこよさをやっぱ感じたねみたいなことをね、もう若手で盛り上がってたんですけど、でまあ僕らももうお疲れっつって、まあ各々の方向に帰っていって、で僕もこの最後今日楽しかったねありがとうとかお疲れ様でしたとか各所にこう連絡飛ばしてたんですけど、なんか吉永拓人からだけ連絡返ってこなくて、あれさっきまで一緒にいたし帰ったはずだけど、なんでこの連絡つかないんだろうと思って、まあスマホを見てないだけなのかなと思ったんですけど、寝る直前に確認しても返信返ってこなくて、まさかなと思って、もしかしてまだ飲んでるって送って、で僕寝たんですけど、でガバって起きて7時頃に見たら30分ぐらい前に、なんでわかったんですかって来て、吉永拓人やばいですそう、あの吉永拓人くんもまあ披露宴からずっといたからもうずっと飲み続けてるわけですよ。で深夜3時になってみんな帰ろうってなった後に、ちょっとまだ飲み足りないんでつって一人でなんか行きつけのバー行ったらしくて、すげえなマジで体力っていう、まあ、彼若いけどとはいえね、僕が23、4の頃をそんなことできなかったなっていう、このバイタリティとか酒の強さみたいなのがなんかもうスター性を感じたなっていう、もう最近一番衝撃を受けた若い人でしたね。まあ改めまして、あの竹内俊介結婚おめでとうございました。本当に素敵なね披露宴だったので、はい、まあ、僕もなんか憧れちゃいましたね。ということで、実況や感想はハッシュタグブルログをつけてツイートしてください。それでは小林千明のブルーモノローグ、最後までよろしくお願いします。小林千明のブルーモノローグ。
改めましてこんばんは、小林千明です。というわけでもう5月も後半に差し掛かっているということで、本日、最速で聞いているリアタイしている方からすると5月20日はローマ字の日らしくて、ローマ字の日、そうなんだ、初めて聞きましたね。ローマ字といえば学校で筆記体とかね、習ったり習わなかったり、習わなかったじゃないですか。僕習いました、習った、中学とかだよね。あ、そうそうそう、このそう今 D がね言ってくれたけど、そうあるよ、筆記体っていう概念あるよみたいな。あとこうなんかそう教科書にも載ってるんだけど、じゃあそれを覚えましょうとか書いてみましょうみたいな授業はなかったですね。だから本当に僕もパスポート用にちょっとカッコつけたくて筆記体で書い自分の名前書いてるぐらいで、他は全然書けない。なんかね、スラスラってね書いてるのかっけえなって思いますね。もう最近、あ、でもその披露宴の時に斉藤相馬さんも会ったんですけど、相馬さんに千秋くん、あの引っ越してガス止まったらしいねって、ガス止まった情報だけ知ってたっていうなんで声優界は俺がね、カイトさんにちょっとそういうこと言ったから、あの俺には言ってくれなかったねみたいな、じゃないですけどかっこいいな相馬さんねどこから仕入れたんですかね情報ね。いや、ありがとうございますということでね、まあそんなこともありましたが、まあメールをねちょっと、今回も普通歌いっぱい届いてるということで読んでいきたいと思います。ニワトリからいただきました、ありがとうございます。アニゲイレブン見ました。あ、こちらね、あの BS イレブンとかで放送されていたアニメ、アニゲイレブンっていう番組で、まあマッシュルの特集をさせていただいたんですけれども、まあシャドーボクシングかっこよかったですと、ありがとうございます。私は小中は吹奏楽部でフルートとピッコロを吹いていました。ですが一番大事なコンクールの日は短期留学中で出られず、周りからコンクールに出ないで何のために部活やってんのという目で見られたのでやめました言われたわけじゃなくて見られただけで、いや、もしかしたらね、そんなことなかったかもしれないけどね、当時は思ったんだろうね。高校から長期留学生になった今は読書部と編み物部に所属しています。編み物部は部員4人、顧問2人という小さな部ですが、ぬいぐるみを作ったり靴下を編んだりと楽しいです。千秋くんは今入るとしたら何部がいいですか。ありがとうございます。あー、でもなんかこの文化部いいですね、なんか憧れるな。俺ずっとその運動部だったので、まあ、それこそ吹奏楽とか、あ、でも憧れるって言おうと思ったけどカルタ部入りたいわ。ちはやふるがねすごい流行ったところに僕はカルタやるんやと思ってたけど、まあ高校はカルタ部なかったし、なかなか近所にもカルタ学べるところ教室みたいなのってちょっとなかったので断念したんですけど、なんかカルタも文化部でありながら運動部みたいな、すごいこう筋力というか瞬発力というか使うところなので、なんかこの文化部のいいところとその運動部のいいところをこう兼ね備えてる部活というか、なのですごいなんか憧れがあったので、もう僕はカルタ部に入りたいですね。ありがとうございます。では続きまして、チュラからいただきました、ありがとうございます。5月19から日付が変わって今日5月20日は私の誕生日なので、大好きなラジオがこのタイミングで聞けることでなかなかないよなと思い記念にメール書いています。あら、おめでとうございます。私は今年年女になるのですが、こんなにも大人になったのに食べたことがないものが多すぎると思い、この間人生初コーヒーをしてみました。あら、千秋くんはブラックしか飲まないとおっしゃっていたので、私も初めてのくせにカッコつか、じゃあもう本当にミルク入れたやつとか、ミルク入れたらでもまたちょっと違う飲み物になんか、まだ砂糖を入れたりとかしたことなかったってことでね、シロップとか。私も初めてのくせにカッコつけてブラックを頼んだのですが、子供舌の私にはまだまだ早かったです。でも必死に最後まで飲み切った時、なんだかすごく大人になれた気がしてとても嬉しく感じました。千秋くんも普段よりちょっと背伸びして挑戦した出来事はありますか。ありがとうございます。あー、そうですね、まあ、ブラックそうか、どうですか、初めからブラック飲んでました、岩月さんって。俺はもう最初からブラック派だったんですけど、うん、ずっとブラック。それ何歳ぐらいの話ですか、ブラックにもう飲み始めたのって。20代入ってから、あー大学入ってからね、あー、まあ
20歳過ぎと21、22とかからから、あ、なるほどね。俺はまあブラックはずっとそのそれこそコーヒー飲み始めてから飲んでましたけど、ちょっと背伸びして挑戦してみたことは何ですかね。あ、でもクレジットカードをなんかこのちょっとこの見えじゃないですけど、このカッコつけたくて、このシルバーみたいな、ブロンズじゃないですか、普通のカードからゴールドカードにレベルアップさせましたね。なんかこっちの方がなんか、あ、なんかちゃんとしてるんちゃうかなってちょっとでも思われたくていや、さっき言ったみたいに僕いつも私服じゃないですか。だからたまにそのなんだろう、大学生とかにもう見られること、マスクもねしてることも多いしあるから、スッてこのブラックカードじゃねえわ、それは盛りすぎたブラックカード持ってないけどゴールドカード出すと、そう、あ、ちゃんと社会的ステータス持ってはる人やみたいな感じで、まあ思わせられるかなと思って、僕は、あ、これゴールド使えますかみたいな感じです。はい、ありがとうございます。まあといったところで以上になりますかね。はい、皆さんたくさんのメールありがとうございました。小林千秋のブルーモノローグ。さてここからはこちらのコーナーをお届けします。ご当地グルメマップ。はい、ついにというかこちら今回からスタートさせていただく新コーナーでございます。リスナーの皆さんから寄せられた地元のグルメや自分にとってのごちそう情報を紹介しながら地方遠征した際の参考にしていくというコーナーになっております。というわけで、まあ、新コーナーシリーズの、まあ、1本目じゃないですけど始動が始まったということで、何かとグルメ情報が寄せられるこの番組ならではのコーナーかもしれません。ということで、じゃあ早速1通目読んでいきたいと思います。白玉からいただきました、ありがとうございます。私の地元である新潟県では、イタリアンという太麺の焼きそばにトマトソースやホワイトソースなどをかけたグルメが有名です。美味しいのと思うかもしれませんが、めちゃくちゃ美味しくて、子供の頃はもちろん帰省した際は必ず買って食べるほど大好きです。ネット注文もできるそうなので、ぜひ機会があったら調べてみて、あ、食べてみてください。ありがとうございます。というわけで、今ね岩槻エンジンが働いております。あ、アクセスできたみたいです。あー、ほんとだ、見た目めっちゃなんか焼きそばの上に本当にミートソースかけたみたいな見た目ですね。新潟代表 B 級グルメと書いてありますね。まあでも確かにこの見た目だけで見ると、え、これ合うのみたいに思うけど、まあ白玉さんはじめ、まあ、新潟県民にとってはめちゃくちゃ美味しいごちそうなんですね。初めて聞いたな。まあイタリアンという太麺の焼きそばなんだね。でも不思議。まあでもこれは新潟ならではの、うん、ご当地グルメなんですね。これ新潟行った際はぜひ食べてみたいなと思いました。なるほど、不思議ですね。ちょっとこれ味の想像がつかないので、ちょっとね食べたら報告してみたいと思います。というわけで1本目新潟からの、イタリアンというね焼きそばのメールでした。じゃあ次、こちらマミーさんからいただきました、ありがとうございます。私が千秋くんに勧めたい大阪飯は塩味のたこ焼きです。大阪といえばソースのイメージが強いですが、一度塩のたこ焼きを食べたらソースにはもう戻れないです。それと大阪名物ガリチュー、お寿司のガリが入ったチューハイがセットだとなお最高なので、今度大阪にいらした際に覚えていたら食べて飲んでみてくださいと。ちなみに、大正区はリトル沖縄と呼ばれていて、沖縄料理と大阪飯を両方食べれるとこなので個人的にはおすすめできます。近くには京セラドームがあります。沖縄との親和性が高い、区もあるらしくて、まあでも普通に沖縄料理というよりは大阪飯食べたいですね。両方食べれなくていい、俺は大阪飯を堪能したいです。ガリチューはでもさ、結構この東京の居酒屋にも置いてあるとこは置いてあるよね。うんうん、でも飲んだことないな。なぜならガリがそんなに得意ではないから。とはいえこの多分たこ焼きとセットだと、この濃いたこ焼きとさっぱりしたガリチューで多分すごいすっきりするっていうのはすごい想像できるので、間違いなく美味しいんだろうね。いや、ありがとうございます。でも
確かにたこ焼きといえばやっぱりソースだなっていうイメージだけど、でもね、なんだろう、大阪から来てるさ、たこ焼きチェーン店のなんだっけ、結構あるじゃない、ククルとか、まあ他にも何個かあると思うけど、やっぱそういうとこ行った時にこの何4種セットみたいな、チーズと明太子とソースと塩みたいなの時に塩何食べたことあるけど、いや美味しかった確かに。あーそうそうそう、ネギだけかかってるけどみたいな、そうなんだろう、調味料がそんなにかかってない、シンプルな、でもちょっと塩味が感じるみたいな、あー美味しいよね確かに。かつやっぱり確かにお酒と合うのは一番塩かもね、やっぱり。だってマジの上級者塩と酒いってるからね。そう、もう塩だけでいいっていうね、本当の酒飲みはに近いのかもしれない。ありがとうございます。では続きまして、バンテフからいただきました、ありがとうございます。皆さんは埼玉県東松山市のご当地グルメをご存知ですか？ズバリ焼き鳥です。こちらひらがなで書きます。あ、普通はね、まあまあでもひらがなで書く時もあるけど、まあ漢字のね焼き鳥って書くこともあるけど、埼玉県松山市の場合はひらがなの焼き鳥。というのも東松山市の焼き鳥は鶏肉ではなく豚の頭肉かっこ米髪から頬の部位を焼いたものになります。塩味の焼き鳥にピリッと辛めの味噌だれをつけて食べます。個人的には響きというお店の焼き鳥が好きです。お肉がジューシーでネギもシャキシャキと甘みがありとても美味しいです。響きは主に埼玉ですが、東松山市以外のところにも店舗があり通販もあるようです。ありがとうございます。これも初めて聞きましたね。まあ、焼き鳥ってだから鳥がね、この鶏肉じゃないからあえてひらがなにしてるってことなんでしょうけど、豚の頭肉を焼いた焼き鳥、でもこれ調べると結構難しそうだけど、焼き鳥って調べるとやっぱ出す、あ出てきた、あ本当だ、響きで調べると、あこれも名店、あーでもすごい、なんか確かにこれ鶏肉よりも分厚いし、なんかジューシーそうだね、この豚の頭肉を使った焼き鳥ね。で味噌だれでこの響きは、なるほど、使って食べる、あでも塩味の焼き鳥肉って書いてあるから、全体的に他の店もそうなのかもしれないけど、いいですね響きね。店舗東京店ないのかね、やっぱこの埼玉県内だけなのかな、かもご当地密着型かもしれないですけど、これもちょっと埼玉東松山ピンポイントなのかな、他のやっぱところだとダメなのかな、うん、なんかねありそう、大宮とかにないか、ありそうな気もするけど、はいといったところでしょうか。はい、まあ、今回は、埼玉県は東松山、そして大阪、新潟からのメールを、いただきましたので、まあこれも含めつつ、これ以外のね、県もしくは国外からのメールも、どしどし募集しておりますので、ぜひ世界中のねグルメを、グルメマップを完成させたいと思いますので、引き続きよろしくお願いいたします。というわけで以上、ご当地グルメマップでした。お送りしてきました小林千秋のブルーモノローグ、そろそろエンディングです。番組では皆さんからのお便りをお待ちしています。宛先はblue@joqr.net です。僕へのメッセージや質問、番組の感想のほか各コーナーへの投稿、そしてマンスリーテーマではロックマンにまつわる話を募集しています。番組のホームページでも紹介していますので、ぜひチェックしてください。そして今回からスタートしたご当地グルメマップですが、引き続きリスナーの皆さんから地元のグルメや自分にとってのごちそう情報を募集していきます。ぜひあなたのおすすめグルメ情報を場所や地域とともに一緒に送っていただけると幸いですので、よろしくお願いします。YouTube の文化放送 A&G チャンネルではアーカイブを配信しています。放送後の翌週月曜日の19時に配信されますので、何度でも楽しんじゃってください。その他の詳細は番組の公式ツイッターでもお知らせしていますので、ぜひフォローと合わせてチェックお願いします。番組ハッシュタグはカタカナでブルログです。また公開録音 AGF2022 で販売したブルログ T シャツが文化放送 A&G ショップで通販受付中です。詳しくは番組ツイッターをご確認ください。まあというわけでね、今年もぼちぼちグッズを
まあ1個作ろうかなみたいな話もぼちぼち出てきているので、まあ皆さんの方からこういうのが欲しいなとかね、いろいろあったらそっちのグッズ欲しいよメールもお待ちしています。なんとなくね、まあポーチとかなんかいいんじゃないかなみたいな話もしてましたし、まあでもなんだろうな、このもし出るとしたら、まあ、夏とか、うん、秋手前ぐらいなのかなとかになるかもしれないので、そうなるとねまたちょっと厚着のねパーカーとかだとやっぱねちょっと時期に合わないのかなと思ったりするので、また T シャツ次はなんか変なというか、僕が適当にイラスト描いたやつをねなんかロゴにしたりとかデカデカとやったりしたりとか、まあとにかくあの皆さんからのねグッズアイデア募集しておりますのでよろしくお願いします。最後に僕からのお知らせです。マッシュルにマッシュバーンデッド役で、地獄略にガビマレ役で出演させていただいておりますのでよろしくお願いします。あとは、5月21日に、僕が三越馬券体育で出演させていただいているパラドックスライブのライブイベント、パラドックスライブドープショー2023が開催されますので、そちら、来れるよって方はぜひ、楽しんでいただきつつ、配信でもあのご覧いただけますのでそちらもよろしくお願いします。というわけで、まあ、ご当地グルメマップ始まりましたが、なんかね、なんか今のところもう海外とかからもメールが来てるみたいなので、またね他のコーナーもあるので次やるのはまあちょっとまた後になるとは思いますが、まあそういった海外からのメールも読んでいきたいと思いますので、ちょっと埋めていきたいですね、だんだんね。でさっきその岩月さん見せてくれたけど、エクセルにまとめてくれてるっていう今あのどこの県のね、これなんかね見せてもいいかもしれない。塩たこ焼き、あとガリチューとかね、さすがこの理系ならではの やり方でやってくれてます絶対使うもんね大学でね、理系なんてね、エクセルね。はい、というわけで、まあ引き続きいろんなメール送っていただければ幸いです。よろしくお願いします。というわけで、最後は今夜の挨拶でお別れです。ラジオネームエリトからいただきました。それではまた来週お会いしましょう。小林千秋でした。麻婆豆腐がうまく作れません、どうしたらいいですか。